はい、どうも、奥大輔です。このチャンネルは阪神タイガース応援チャンネルということで、阪神タイガースについていろいろとお話をしております。今日ですね、練習試合がありましてですね、DeNA とですかね、この間楽天と練習試合ありましたけども、まあ2試合目ということで、で、ホームでは初ということで、まあそれについてですね、ちょっとまあ振り返っていきたいなというふうに思ってます。まああの練習試合ですからね、あんまり勝った負けたっていうのは関係なくてですね、まあ人によってはまあいろいろ試す人もいるでしょうし、調整という人もいるでしょうしですね、まあ試合感取り戻すっていう人もいるでしょうから、あの勝ち負けというよりかはまあ個別にですねどんな感じだったかっていう振り返りをねしていきたいなというふうに思います。まあ結果はね2対2の同点だったんですけど、まあこれはまああまり関係ないかなという感じですね。はい、ギノザでですね、まあもう1軍2軍ですね、あの結構入れ替えありましたけど、ちょっとあまりこれも関係なさそうですね。その要するに近いんで、別にその2軍のね試合に1軍の選手出たりですね、1軍の試合に2軍の選手出たりというのもまあ自在にできるという形ですから、まあこれはねすごく利点があるなっていうふうに感じましたですね。まあ、もちろん入れ替えあったんですけどね、これも別に、あのね、まあ、森下が上がってきたりですね、坂枝が下行ったりとか、まあ、いろいろ入れ替えあったり してますけど、まあ、あんまりこう、調子悪いで入れ替えしているというよりかは、まあ、その、経験積ますということでね、藤田を1軍に上げてきてね、キャッチャーの。で、2軍にキャッチャーいなくなると困るから、坂枝を下ろすみたいな感じですから、あんまりこれ今、まだね、アピールが、もう横一線で続いてるっていう、そんな感じでしょうね。はい。ということで、今日はですね、阪神の方は、主力を温存してきましてですね、WBC 組で抜けてる中野とですね、岩佐は当然いないんですけども、大山と佐藤も今日は出さないということですね。それからノイジー選手が若干そのなんか脇腹痛めたかなんかで、そんな重症じゃないんですけど、まあ、しばらく様子見ようかということで、ね、ノイジーも出てないという、まあ、そんな感じですね。で、1番は近本ですね。近本はあの楽天戦出てませんでしたから、まあ、調整の意味も込めてですね、おそらくまあ、実戦感覚を取り戻すということで、出場したんだと思うんですけど、1番が近本。2番にですね、今日サードで、糸原選手ですね。で、3番に今日は高山選手を持ってきまして、4番が DH で、ミエセスをですね、今日使ってきました。まあ、ミエセスもですね、まあ、実戦ね、こう、出さないかんということで、今日は4番ミエセスですね。で、5番が原口。今日は大山選手が抜けてますから、ファーストで原口選手がスタメンということですね。で、6番が、渡辺選手ですね。渡辺亮選手です。セカンドね。中野選手が抜けてますから、セカンドで、渡辺選手ということですね。で、7番にですね、今日はルーキーのですね、森下選手をですね、初スタメンで使ってきました。これがまあ一つの注目ポイントだったなっていう感じですね。で、今日はキャッチャー梅野選手ですね。梅野選手も、初対外試合ですかね。うん、まあこれもまあまあ感覚取り戻すということでしょうね。で、9番は今日はショートでですね、小畑選手を、使ってきまして。で、このショート争いが今非常にですね、木浪と小畑のこの争いが拮抗してましてですね。で、もともとその、岡田監督はですね、ショート小畑って言ってたんですけど、木浪選手意外といいなっていうところからですね、まあその実戦形式のですね、試合をいくつか経てですね、木浪の方が今、その、岡田監督の中ではですね、評価が上回っているっていう、そんな感じですよね。まあやっぱ打つ方がね、やっぱパワーは木浪の方がありますからね、まあもう年齢も違いますしですね、結構ですね、筋力トレーニングをしてきてですね、振る力がつけてきたみたいな感じで、それがね、早速効果として現れてますので、で、守る方はそんなに大差ないということであればですね、やっぱり木浪の方が評価高いのかなと。足は小畑選手の方がありますから、守備範囲もね、小畑選手の方が広いんですけどね、この辺がね、まあどうアピール し合うかということでね、楽天戦では木浪選手がですね、スタメンで出て、アピールしましたからね、今日は小畑選手が、スタメンで出てどういうアピールをするかっていう、そういったところがですね、まあ一つのこう注目ポイントだったなというふうに思います。で、楽天戦はですね、相手のピッチャーがあんま一軍で実績のないピッチャーばっかりね出てきてですね、ほんでまあまあ自滅に近い形でね、フォアボールフォアボールみたいな感じで、まあ大量得点16点取ったんですけど、あんまり参考にならんなという感じだったので、相手ピッチャーがですね、こうバリバリの一軍級のピッチャーが出てきた時にどういう状態なのかなっていうのを見たかったということで、今日はね、 DeNA が、上茶谷がですね先発ということですから、結構ねこの辺が一つのまあまあ判断材料になるかなという感じで見てたんですけど、やっぱりね、その楽天のですね、まあ1軍半と2軍レベルのピッチャーに比べたら、やっぱり、上茶谷が出てくるとそんな簡単に打てないっていう、そんなですね序盤の攻撃やったなというふうに思います。阪神の方は先発が才木投手ということで、
まず才木投手の出来からですね、振り返っていきたいなと思うんですけど、まあ、才木投手が、まあ、ピッチャーね、振り返っていきたいなと思うんですけど、今日はね、才木が投げた後にですね、浜地が投げて、梶谷蓮が投げて、でその後、西純也が3イニングですね、ロングリリーフで投げてですね、で最後、岡留が出てきたんですけど、岡留がですね、フォアボール、デッドボールみたいな、ちょっとね、球が全然と定まらんということで、ランナー溜めた後に、最後、岩田が出てきてですね、岩田が打たれるというような、そんな展開やったんですけれども、3イニング投げたのが才木投手と西純也投手ですね。この3イニング投げたということは、おそらくまあ、これね、先発を、に向けてのまあ準備ということで、3イニング投げたと思うんですけど、まあまあまあ、西純也投手はすごくいいピッチングをしてましてですね、ほぼ完璧ですよね。球も速いしですね、フォークボールもいいところから落ちてましたしですね。まあ、そのコントロールもそこそこ良かったですよね。まあそんなね、まあ西純也投手はもう球の勢いとキレでこう抑えるタイプですから、そんな張りのような投手のようなコントロールっていうタイプではないんですけど、まあまあ、かといって全然ね、ストライク入らないっていうようでは、まあ、あの問題があるんですけど、そういうこともなくですね、まあある程度まとまって、でしかも速い球とキレのいい変化球が、よいしょよいしょ決まってたなっていう感じですから、西純也投手はもう順調という感じでしょうね。で、才木投手も今日はね、3イニング無失点で切り抜けたんですけど、ちょっと最初ばらつきがあったなっていう感じですね。ちょっと球が上ずったりですね、変化球が決まらなかったりっていうのがちょっとあってですね、ダブルプレーをね、うまいこと取らして、まあ、その内野手のですね、ファインプレーみたいなのにも助けられながら、3イニング無失点でいきましたけど、ちょっとね、才木投手の方は少し、まあ、調整段階かなっていう感じ、かなというふうに思います。まあ、ただまあ、おおむね順調に来てるんちゃうかなと思いますね。この今の時点で絶好調にしてしまうとですね、まあ、だんだんまだ疲れが出てきますから、開幕ね、して、しばらくして落ちてくるってことになりますのでね、この辺が難しいところですよね。実績のある、ピッチャーはまだそんなにこの時点ではですね、エンジンかけないですよね。もしくは一回エンジンかけた後少しこう落とすというかですね、ちょっと調子を落として、また開幕に向けて上げてくるっていう、そんな調整をするんですけど、その、いわゆる争ってる、ローテーション争いをしているピッチャーはそういうこと言ってられませんからね、今全力でこう投げないといけないということですから、この辺が難しいところですね。今こう全力で投げてですね、もうエンジンフル回転でですね、やって結果残してですね、開幕一軍の座を掴んでも、そこから疲労が出てですね、調子を落としてしまうってよくある話ですから、その辺をね、まあ、うまいことね、まあ、岡田監督当然ね、その辺は分かってるわけでしょうからね、この辺、この後、才木投手、西純也投手あたりね、どういうふうにですね、調整をしていくのかっていうのちょっとね、見物やなと。ちょっとブレーキをかけてあげないといけないのかもしれないですね。まあ、才木投手も西純也投手も自分の立場分かってますからね、きっちりと結果を残してアピールして、開幕ローテーションの座を掴み取らないといけないっていうですね、ことで今もうフルスロットで言ってますから、この辺はですね、もういけそうやなと判断した時点で一旦こうブレーキかけて、ちょっと一旦こうね、ちょっとスローダウンしてあげた方がいいのかなという気もします。この辺は安藤ピッチングコーチとですね、岡田監督できっちりと話し合いしながら行くかなというふうに思うんですけどね。まあ、それだけ順調に来てるっていうことですよね。まあ、だから才木と西純也はまあまあいい感じかなということですね。それから浜地投手もまあまあかなと。浜地投手も去年はあんまりキャンプでは調子良くなかったんですけど、開幕してからね、調子上げてきたんで、浜地投手あたりもまあまあ順調なんちゃうかなというふうに思います。まあ1イニングだったんでね、そんな参考にならないんですけどね。で、梶谷蓮はもうさすがやなという感じですね。もうこの辺はもうベテランですからね、自分の調整の様子も分かってるでしょうから、この辺は問題ないなという感じですね。で、今日崩れたのが岡留ですよね。岡留がね、出てきて、この間はいいピッチングしたんですけど、今日はもうね、全然ストライク入らなくてですね、デッドボール当てたりですね、フォアボール出したりですね、ちょっともう全然あかんということで、デッドボールで出塁さしてですね、で、その後ワイルドピッチで二塁に、行って、次のバッターにまたフォアボール出してとかですね。もうその時点で、もうこれあかんということで、岩田にスイッチしたんですよね。で、この岩田投手がですね、左って続くところを抑えたんですけど、3人目、右バッターの海老名選手にタイムリー打たれて2失点。まあ、この失点は当然岡留、投手につくんですけどね。打たれたのは岩田投手ということで、この辺がね、なんて言うんですかね、緊急登板だったんだろうと思うんですけど、ただ実際にこう、リリーフでですね、シーズン入っても戦うってなったら、これ緊急登板の可能性もあるわけですよね。なので、その緊急登板の時にきっちりとですね、自分のパフォーマンス発揮できるかどうかっていうところが一つの今日はですね、まあ、試された部分かなというふうに思うんですけど、
左2人はね、いい感じで行ったんですけど、右にね、こう打たれたんですが、これがちょっとね、で、しかも追い込んだ後打たれてますからね、この辺がちょっとね、まあ、物足りんかなっていうところですよね。で、岡田監督はその左のワンポイントっていうのは使わないっていうですね、こう、方針を出してますけども、今日のなんか見てると、やっぱりこう左だけに限定して使おうかなっていうふうにやっぱ思っちゃいますからね。だからその辺はこう右をいかに抑えるかっていうところもきっちりアピールをしていかないといけないところで、今日はね、ちょっと岩田投手は、まあまあちょっと残念なところがあったかなっていうふうにですね、感じますよね。で、岡留投手に関してはちょっとね、今日、まとまらなさすぎて出ましたからね、その、どういう形でこうシーズン入ってですね、出るのかわかりませんけども、おそらく出るとしたらリリーフやと思うんですよね。まあ、右のですね、変則ということもあるしですね。で、リリーフで投げるピッチャーがですね、投げてみな分からんというのではやっぱり困るわけですよね。その、まあ、どんなにね、いいピッチャーでも調子悪い日もあるし、打たれる日もあるんですけど、その、なんて言うんでしょうね。悪かったら悪いなりのピッチングができないと一軍では使えないですよね。その、10回投げてですね、7回はいいピッチングするけど、3回は調子悪いっていうような感じになった時にですね、その調子悪い3回をうまいことをこうね、無失点で切り抜けられるような、選手になっていかないとですね、10回投げて3回は失点するっていうのでは、一軍ではやっぱやっていけないですよね。なので、まあ、10回投げて1回失点するぐらいまで抑えないとダメですね。だからその辺を考えると、ちょっとその辺が、まあ、不安かなと。投げてみなわからんっていうのが今日ね、そういう感じてしまいましたからね。その、で今日なんかは当然事前にですね、投げること分かってたわけですよね。なのできっちりそこに向けて調整をしてくるべきところが調整できてない、もしくはまとまりが悪い時にそれを立て直すだけの手段がないっていうところですから、このあたりをね、どういうふうに、まあ、岡田監督と安藤ピッチングコーチが見るかですよね。もうちょっと2軍で経験を積まさないかんというふうに見るのか、それともいや、これはもう1軍でガンガン経験をさした方がいいというふうに見るべきなのかね。この辺が、まあ、判断の分かれるところだと思いますけど、まあ、何しろ強サイドが多いですからね、こういうピッチングしてしまうと、もうすぐにですね、もう次の選手がですね、こうアピールしたら、立場入れ替わってしまいますから、2軍にも今ね、その実績のあるピッチャーいっぱいいるんですよね。小林もいりゃ、馬場もいりゃですね、いっぱいいますよね。右のね、リリーフでね、まあ、秋山とかもいますしね、2軍にね。だから、あんまうかうかもしてられへんというところでいくと、岡留投手は今日ちょっとマイナスやったなっていう感じですよね。まあまあ、ピッチャー見てるとね、そんな感じですよね。はい。で、今日キャッチャーはね、梅野捕手だったんで、まあ、うまくね、梅野捕手がリードしたっていうところもあるでしょうが、最後ね、最後の回ね、その失点した回は、キャッチャーがね、変わってたんですよね。藤田捕手におそらく変わってたと思うんですけど、藤田に変わってたので、これもね、どうなんかな、ピッチャーがね、いまいちこう、調子乗らんっていう時に、ここ果たして梅野とか坂本やったら、うまいことリードしてたのかもしれないな、とかね、そういうことやっぱ考えちゃうわけですよね。この辺がね、まあもちろん相手を抑えるというのはバッテリーの作業ですからね、ピッチャー一人の責任ではありませんから、この辺はね、キャッチャーの藤田もね、どういう風に感じたかっていうところね、自分のね、成長に生かしていってほしいなという風に思います。まあもちろんね、聞きに行ってると思うんですね、試合終わってからね、もしああいうね、ピッチャーが全然ストライク入らない時はどういう風にね、リードしますかみたいなことをですね、藤田がおそらく終わってから梅野とか坂本とかね、バッテリーコーチの方に聞きに行ってるはずですから、それをやっぱり自分の糧にしてほしいなという風に思います。はい。でですね、あと打つ方なんですけども、さっきも言ったように上茶谷投手ね、バリバリの一軍レベルのピッチャーが出てくると、やっぱそらそう簡単には打てへんというですね、感じですよね。まあ、そんな中で1番に使われた近本がですね、2安打ということで、これはまあさすがやなと。まあこれはまあただの調整ですからね、別に2安打打ったから良かったとかそういうもんじゃなくてですね、まあまあ怪我なくうまいこと言ってるなという、まあその程度ですけどね。で、今日はまあ盗塁ね、一つ刺されましたけども、まあ、あれもね、まあ、とりあえず、体を動かしとこうかっていう感じでしょうからね。まあ、そんなにね、是が非でも盗塁決めないかんっていうところ、場面でもありませんし、とりあえず走っとこうかっていう感じだと思いますので、この辺もね、徐々にエンジンかかってくるんちゃうかなというふうに思います。ただですね、まあ、近本選手はね、いいんですけど、問題はですね、まあ、糸原とかですね、渡辺とかですね、まあ、小畑もですよね。この辺はですね、スタメン争いをしてますから、やっぱアピールしないかんわけですよね。
特にですね、糸原とかですね、渡辺亮なんかはですね、今セカンドのですね一番手にいる中野が WBC でしばらくいませんから、もうこの間にどれだけアピールをできるかによってですね、一軍に残れるかどうかっていうのがあれになってくるわけですね。その鬼の犬間に選択じゃないですけどね、ここでどんだけアピールできるかっていうところが大事かなっていうふうに思うんですね。でその中でいくとですね、今日ですね、まあ、また後で言いますけど、今日森下選手もね非常にいいアピールをしたと思うんですけども、森下が出塁をしてですね、で梅野も出塁して、で小畑選手っていうのが、まあ、先制の場面だったんですけども、まあ、森下選手フォアボールでね、で梅野選手が、ヒットでつないで、で小畑選手だったんですけど、先制タイムリーヒットを打ったんですけどね、うまいこと打ちましてですね、なんか低めのフォークボールかなんかスライダーかよく分かりませんが落ちる変化球なんですけど、うまいことこう拾うようにしてですね、もうあの一郎みたいな感じですよね、センター前にですねヒットを打ってですね、でこれで先制点を取って、でその後ですね、1番に戻ってですね、で2番に入っている糸原選手はですね、もう1点タイムリーヒットを打つんですよね。これ1、2塁から小畑選手がですねヒットを打って、セカンドランナーの森下が帰ってくるんですね。でファーストランナーの梅野選手がですね、セカンド回ってサードに行こうとして、でそこでですねカットマンからサードに返球されて、サードタッチアウトになってる間に、森下選手がホームインすると、でその間にバッターランナーの小畑はセカンドに行くというですね、そういったプレーだったんですけど、これはねまあまあ先制の場面ですから、とにかく1点取らないかんということですから、梅野選手はですねこれ刺されるのを覚悟の上でこれサード狙ったと思うんですね。でそしたらですね、その梅野選手がセカンドで止まってたらですね、カットマンはですねとにかくホームに投げるという形ですよね。まあ、間に合っても間に合わなくても、とにかく先制点阻止しないかんということですから、ホームに投げると。そしたらですね、もしかしたら刺されるかもしれないという可能性ですね。で、梅野選手が三塁を狙ってたらですね、確率の高い方をカットマン狙いますから、これ、そのホームクロスプレイで勝負行くよりも確実にアウトにできるサードに投げるということですから、ホームで、点が入る可能性は、格段に上がるという、そういう感じですね。だからこの走塁はですね、梅野選手、まあさすがベテランの走塁やなっていう感じですよね。ここは僕、このね、走塁サード狙うっていうのは僕は、正解だったというふうに思うんですね。このことによって、森下選手が確実にホームに帰ってこれると。で、バッターランナーも足早いんでセカンドに行けるというですね、そんな形ですね。でまあアウト一つ、献上してしまいましたけど、確実に1点を取るというプレーですから、これはね、良かったなというふうに思います。で、その後、1番の近本選手が、何やったかな、内野ゴロやったか外野フライとか忘れましたけど、でこれで内野、セカンドゴロか、セカンドゴロ打って、でセカンドランナーをですね、小畑選手がサードに進塁をして、で、2番に入っている糸原選手がですね、チャンスでタイムリーヒットを打つということですね。だから小畑と、糸原がですねきっちりとアピールをしたということですね。で糸原選手なんかは守備でもねアピールしましたよね。さっき言いましたように、才木投手立ち上がりいまいち調子良くなくてランナー出してたんですけど、かなり強いですね、サードゴロ、サード横抜けるかっていうような当たり、横飛びで取ってですね、でダブルプレーに、するっていうですね、見事な守備を見せましてですね、糸原選手がこうやっぱ攻守でアピールをですね、してましたよね。もう糸原選手はサードの練習しかしてませんからね、もう佐藤選手がレギュラー確約されてるようなところで被ってるわけですよね、そのポジションがね。もしね、佐藤選手がなんかまたコロナとかねでちょっと抜けるってなったら、そこにまあ糸原選手入るでしょうけど、セカンドで出ることはおそらくなさそうな感じなので、もう本当に糸原選手もですね数少ないチャンスでアピールをしていかないと居場所なくなるっていうことですけど、まあ、今日みたいなですね攻守に活躍を見せればまたですねチャンスが巡ってくるのかなというふうに思いますし、その今日のね近本糸原の 1,2 番、やっぱりねいいんですよね、この 1,2 番がね。近本糸原、僕ね近本中野の 1,2 番も別に嫌いじゃないんですけど、やっぱね近本糸原の 1,2 番っていうのがねやっぱバランス取れてるなって昔から思ってるんですよね。近本選手結構早打ちですからね、初球打ってねアウトになっちゃったりってこともよくあるんですけど、まあそれ持ち味ですから、それをね無理に強制する人はないと思うんですけど、ただ2番にですね中野選手が入ってると、中野選手も早打ちなんで、もう最悪2球で2アウトになっちゃうっていうこともあるんですけど、糸原選手その辺はね、糸原選手は球数放らすのが上手いですから、近本選手がね、球数少なくアウトになっちゃったりしたらですね、糸原選手が球数を、ね、放らすっていうですね、そういった攻撃もできるしですね。でファーストに近本選手が出てですね、で打席に糸原選手だったら走るまで待ってから打つっていうこともできるわけですよね。
中野選手は走るまで待つというよりかは打てる球来たら打つっていう感じですから、なかなか近本選手も盗塁のねタイミング難しいと思うんですけど、糸原選手は走るまで待てますからね。でその間にカウントがもし追い込まれたとしても、そこからやっぱりバッティングできる、勝負できるバッターですから糸原選手はね。で右打ちもできますからね、無理やり引っ張って右打ち、引っ掛けて右打ちをできるだけの技術もありますから、やっぱり2番に糸原選手が入ってると、この辺のね流れがうまいこといくなという感じなんですけどね。だからこの辺がまあ難しいところですよね。まあ本当は相手によってね変えたらいいんでしょうけどね、まあ、この辺も。ただまあ糸原選手はセカンドじゃなくてもうサードということですからね、この辺が糸原選手はどういうところに活路を見出すのかね、代打の左の切り札っていうところを目指していくのかどうなのか、ちょっとこの辺がね今後のあれですけど、まあ今日はねきっちりアピールしました、攻守でね、打つ方でも守る方でもきっちりアピールしましたから、こういったのをね続けていってほしいなというふうに思います。はい、でですね、さっきちらっと言いましたけど森下選手なんですけど、今日はね僕森下選手非常に良かったと思うんですよね。まず、ちょっと足痛めてですねキャンプ出遅れてましたけども、まあきっちり守備に入ってですね、まあ、守備でまあ問題なく動けてるなっていうところを見せてくれましたから、まあ、この辺は問題ないのかなというところですね。で、まあ、外野守備もね別に下手じゃないなって、普通に守れるなっていう感じですから、これはまあ一安心というところですね。でね、何がまず僕今日良かったかっていうとですね、選球眼ですよね。最初の打席フォアボールやったんですけど、相手上茶谷なんですね。で、今日ね4番ミエセスがですね三振をしたんですけどね、やっぱりねあの外国人特有のですね外にこう、逃げていく球、もしくは外に落ちる球ですね、これを追いかけて空振り三振っていうのはですね、まあ案の定というかですね、多くの阪神ファンの人やっぱりなって思ったと思うんですけど、やっぱ最初はね外国人選手はそれにやられるわけですよね。でまあミエセスも案の定ですね、外に逃げていく変化球でやられてですね、やっぱり一軍のねレベルのピッチャーだったらきついなっていうふうに思ったんですね。で、その後にですね次の回かな、森下にですね打順が回ってきてですね、だ森下もプロの球を見るのは初めてですから、あの一軍級のですね球見るのは初めてですから、これもですね、まあ、同じようにミエセスと同じようなですね打ち取られ方すんのかなと思ったんですね。ほんでポンポンと追い込まれてですね、あこれあかんなと思ったんですけど、こっからですねその上茶谷投手のですねいいところに落ちるフォークボールをですねこう見逃してですね、これ当然打ちに行って見逃してるわけですよ、手が出ないとかじゃなくてきっちり打ちに行って見逃してですね、で 2-3 から外の逃げる球ですね、そのミエセスが三振した球ですよね、これ投げられてですね、それを見極めてフォアボールやったんで、これさすがやなと、これを見極めることができるんやったら、これプロでね、やっていけるんちゃうかって思わせてくれるようなですね、フォアボールやったんで、これがね、まず僕はですね、今日の一番の収穫やったんちゃうかなっていうふうに思います。それも結構いいところから、逃げていく球だったんですよ。もう本当にこれ、プロのですね、一軍レベルのバッターでもこれ三振してしまうような球やったんですけど、これをきっちり打ちに行って見逃してたっていうですね、これ非常に良かったなっていうふうに思います。で、その後ですね、初ヒットもですね、練習試合ですけどね、ヒットもちゃんと出てですね、きっちりとアジャストして、こう、コンタクトしてですね、鋭い打球でヒットっていうのもありましたしですね。で、最後の打席ね、デッドボールやったんですけど、これね、相手京山投手やったんですけど、ちょっと急にね、制球乱してですね、球がすっぽ抜け始めたんですけど、これがですね、まあ、デッドボール当たったんですけど、うまいことね、体ひねて避けてたんですよね。だから抜けてきた球にもですね、きっちりと対応できる身のこなしっていうのも、あるな。だから大怪我しないということですね。その、球抜けてきた時にそこを打ちに行ってですね、こう正面衝突してしまうみたいなことになると骨折とかなるんですけど、この辺のね、避け方がうまかったのはですね、まあ、その、なんていうかね、長年にわたってこの活躍する選手はみんなうまいんですけどね、金本選手なんかもうまかったですよね。体うまいことひねってですね、避けたり、当たったとしても致命傷にならない当たり方をするっていうところですね。だその辺はね、今日の森下選手を見てると、うまいこと避けてたなっていうふうに感じましたんで、これもね、一つ、今日見てて収穫やったなっていう感じ。だから今日森下選手ね、ヒット一本ですけど、結構ね、見どころ多くてですね、収穫多かったような気がします。今日のプレーなんか見てると、もっと使いたいなっていうふうにですね、思う。うんちゃうかなというふうに思いますし、もしですね、あの選球眼とか身のこなしとかですね、あのヒットの打ち方とかですね、ああいうのがずーっと継続してできるんだったら、僕ね、もう下手したら3番に置いても面白いんちゃうかなっていうふうに思うような、そこまで思わせてくれるような今日はね、プレーやったなというふうに思います。まあ相手でね、それこそ一線級のピッチャーですからね、京山とか上茶谷とかね、その一軍レベルバリバリのピッチャーですから、一軍でやっていける自信つけたんちゃうかなっていうふうに思いますから、ちょっとね、今後楽しみにしたいなというふうに思ってます。はい。
ということでですね、まあ今日ね、いろいろとこう見てですね、まあアピールした選手っていうのは、まあそのあたりかなという感じですね。まあ相手がね、1軍レベルのピッチャーが出てきたら、そう簡単にみんながみんなね、ボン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 打つっていうことにはなってきませんから、ここから本当のアピール合戦がね、始まっていくのかなっていうふうに思います。ここにですね、当然2軍にもまだ北条もいるしですね、まあいっぱい控えてる選手いるわけですよね。この辺がね、まあ、前側もいますしですね、まあ、この辺がどういう風に絡んできてですね、最後ですね、オープン戦終わった時に誰が一軍に生き残ってるのかっていうのはですね、ちょっとまあ楽しみにしたいなという風に思っております。まあ そのね、楽しみが今日増えるようなね試合やったかなという風に思いますのでね、ちょっとねこの辺まあよくよくね、さらにですね楽しみにしていきたいなという風に思っております。はい、ということで、今日はこの辺りにしたいという風に思います。最後までお話聞いていただきましてありがとうございました。さよなら。